今回紹介する作品はウォーターボーイズです。この作品は矢口文康監督脚本、妻夫木聡主演で、東宝より2001年に公開された映画です。この映画に出会ったきっかけは、この映画に出てくるとあるキャラクター役者さんが高校時代の僕にそっくりだったので、似てるねって言われたことからこの映画を知って見てみたんです。で、見てみたらとっても青春映画として面白かったので今も気に入ってるんですが、なんかこう高校生ぐらいの頃っていうのは人前で何かをやったりとかちょっと変わったことをやるっていうのが恥ずかしかったりする時期で、そういう人も多いかなと思うんですが、僕もまさにそうで、その時いろいろ音楽をやり始めて人前で歌ったりってこともちょうど始めた頃だったので、やっぱり文化祭で歌ったりなんかギターを弾いたりっていうのはちょっと恥ずかしさもあって、なかなかこう思い切れない自分もいたんですね。でもまあやっぱり好きだったりやってみたいからやろうかなとも思うけど、こうなかなかできなくてどうしようかなみたいなことを思っていました。でウォーターボーイズの主人公鈴木くんも多分同じような感じなんですね。で特にウォーターボーイズは男子のシンクロなので、シンクロってちょっと女子のイメージもあるし恥ずかしいなって思ってる、そんな中でもシンクロ自体にはちょっと自分は見せられてやってみたい、その時に文化祭当日なかなかステージに上がれなかった彼に対して、ちょっとコーチもしてくれた水族館のおじさんが言うセリフがとっても好きで、このまま中途半端なままでもいいのかと主人公鈴木くんに言うんですね。でそこでようやく自分の中で気持ちがついてステージに行ってっていうことができるんですが、やっぱりこの映画は青春映画というかワクワクしてくる映画なので、皆さんもぜひ一度見てみてください。